ちょうどなんか俺、居酒屋、焼き鳥食いながら、はい、カウンターン TV が流れてたから、うん、友達を見てたんですよ。うんうん、で、ワンズがさ、はいはい、なんか、はい、やってて、ワンズってさ、完全に俺たちの、はい、ドストレートな時代の時だったじゃん。はい、デレッデリリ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 リえ、どんなやつ？シークレットナイキーデンバーテン。あの、ポカリセットの CM 使いたいですね。アクエリアスのどっちか。それはちょっとわかんない。で、あ、っていうかなんかもう全員が若者でさ、うん、なんか、まあ、20後半ぐらいかの人たちかな、うん。で、なんか全員メンバーが違ってんだな、うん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 、変わってんだな、うんうんうんで、なんか、で、結構良かったんだよね。うんうんうん、なんか、逆に今っぽくなってて、うんうん、あ、かっこいいなと思って、うん。で、テセウスの船っていう、うん、言葉があって、はい、その船を修復しながら使っていって、はいはい、全部のパーツがもし入れ替わったとして、うん、それは最初と全く同じ船って呼べるのかっていうような、はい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 、はい。話があって、はい、あ、それ面白いなと思って、うんうんうん、で、そのワンズも、もう5期、うん、5代目ワンズなんだって。はいはいはい、はい。5代目で、だから俺が知ってるメンバーも全然いない感じがしたから、それをツイッターで呟いたら、うんうん、まさかワンズの人だった何かコメントがきついて、はい、甘く見えたんだって嬉しいんですけど52ですえマジであいやもうだってマジで20代後半ぐらいじゃねえって思ったもん若いって言って有名なんですよ、ね、ああそうなんだそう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 